いる？まだもう2回よ。そう、またちょっと電話借りるわ。いくらなんでも相手は大きなお金の若旦那じゃないの。少しは遠慮ってことも考えるものよ。でも会いたいんですもの。あんたも随分達者になったわね。いろいろ押し込みを受けまして。あなたは立派なお玉の若旦那じゃありませんか。そんなお方が小春のような赤ん坊芸者にうつつを抜かしているなんて。これだけ気概のある人間にしてくれたのはみんな小春のおかげです。僕は誰が迎えに来ようと小春を離すことはできません。波も船じゃもの